はじめまして。私はサジヤです。バングラデシュのジャマルプー出身です。バングラデシュのジャマルプー出身のおすすめがブランマプトラ川です。ブランマプトラ川は男の子川です。ジャマルプーシティの有名な食べ物はメンダです。メンダ、米粉と肉のカリです。ちょっと辛いです。でも美味しいです。ジャマルプーの自然が多いです。本当に松江の自然がもう多いです。私は自然が大好きです。松江に人がとても優しいです。私はだから松江に住んでたいです。よろしくお願いします。